施設取り外し。今からこの感知器を取り外していきます。今、令和5年3月です。サードランプこっちについてますが、見やすいようにこちら側に新しい感知器のサードランプをそういう方向に取り付けします。施設取り外し。